れんくん。はい。ママ、青しいカレー作ってくれてありがとうね。りんかちゃん。ママ、いつもご飯を作ってくれてありがとう。パパ、いつも遊んでくれてありがとう。大好き、りんか。しずちゃん。ママとパパへお仕事頑張ってくれてありがとう。しず。あれだくん。お父さん、お母さん、子供の国に連れて行ってくれてありがとう。大好きあれな。保護者からの言葉です。なおちゃんの保護者の方、お願いします。Vai pasar uma, tu se passa. Ini pakai baju bawah itu.